うーん。同じ韓国が入るんやったら、お金持った韓国も入ってくれた方が良いといううん。ことで、物価もですね、10年前に比べると4倍にまで膨れ上がっているということです。この世の中いろんな、ね、ところでそういう時代が起きて、物価がどんどん上がって、お金持ってない人は多分できない時代になるんじゃないかという話を聞きました。いやー、それは恐ろうーしいですね。ん。旅しとかな、めちゃめちゃ思いました。うん。はい、皆さん続きましてやっていきたいのが、う私ピザなんですん。けど、イタリア北部といえばリゾット米うということで、ん。14世紀前後アジアからアラブに伝わり、スペインうの東南地域、スペインの支ん。配下に置いていたナポリから北部に伝わったとされているらしいんですが、うん。イタリア南部は当時米の栽培には適していない気候だった。